がいいですか。あ、どちらでも大丈夫ですよ。じゃあフィラさんの行動的にどこまで伸びるかな。この辺。あ、そっちで作り直すのできない。あ、無理やか。じゃあ、まあこのちょっと…できなくはないよ。あ、はい、これね。大丈夫ですか。あのお酒切れないか。お酒はまだ切れてないから、ね、大丈夫、うん、これで。ここテーブル届かなくて大丈夫ですか。うん、もうこれ、これになるんだ。じゃあ、じゃあ、じゃあ、やべ、もうこの減ってる。もう半分減ってる。立てますよ。ジャンクション。ちょっと待って、それで立てても、あ、そっか、回せばいいけど。頑張って。でも、あの、なんだろう。確認したい的な。ん？ん？僕は確認して、未確認でスタートしますよ。あ、未確認で座ってすの？はい。マジか。中身、中身わかんない状態で。はい、オーケー、オーケー。90秒でいいですね。90秒でやりますよ。はい。トイレ行かせて。トイレ行かせて。はい、緊張してきた。いやー、お酒飲もう。じゃあ、僕がフィラーさんでいいですか。あ、そう。どうしましょう。こっちで。時計回りでいいんじゃない。時計回りでいい。こうだね。フィラーさんにこれを渡すの。オッケー。おお、なんていう。参加すればいいの。そうさん、そういう傾向だったかな。すべてないような気がする。いやいや、ありがない、ちょっとね。僕は、はい、じゃこう。あ、押さないとダメだ。押さないと、あの、ブック名がバレるんで。ああ、そうか。じゃあ、押せばいいの。よいしょ。ありがない。配信開始、録画開始しました。俺が来てるの、名前なんだ。そうそう、そうだ。あ、やばい、これちょっと、間違えましょう。はい。ちょっと、こんな、ややこしいな。あ、俺の番だったみたいな。アルコール入ってた余計。やべえやべえやべえ。では、対戦開始。そうだね。だから、キュウさんが広いさんだ。そうだ。そうだ。フィラさんがマソッピの。オッケーオッケー。フィラさんが僕です。なんか、最初に口半分。口半分これ難しいな。やべえ、混乱する。しかもそこ入れ替わってるからさ。やばいな。マサップ1位だから僕が最初か。そうだね。いや、フィラー最初です。はーい。すごい絡まってるな。まあいいか。後で。後でお願いします。お、なんかまともじゃない？マサップさんにしては。ちょ待って、失礼じゃないその言い方。そういうこと失礼じゃない？失礼じゃないよ。やった。おお、なるほどね。もう難しい。これはもうこうでしょ。とりあえず三つ目引いたら。これは僕ステノさんですね。ステノさんです。このキロネックスがな、わからんな。どっちなんだろう。わからんな。どっちだ。風なのか水なのか。わからんぞ。おお、なんというとこに、なんというクリーチャーなんということでしょう。ヘイトがすごいでしょうか。あれ、これ何だ。私の僕好きかな。ヒロイさんの、あ、ヒロイさんじゃない。ヒロイさんの僕か。これは、火力高いね、これは。やべえ。これは、あの、ヒラさんが僕です。私が仮装なんだ。あートンファーとかクレーボーとか、これやばいやつだな、明らかに。これやべえな。とりあえずでもこれ殴れるようにしてた方がいいよ。まさかです。こいつはちょっとなかなか来てるぜ。で、コンセプトに気づいたら言うと楽しいかもしれない。これはちょっと殴れるようにしてた方がいい。大丈夫です。ああ、マソップことヒラさん。マソップことヒラ。この X3 以外撮影しかないです。なんかありですよ。私からのメッセージ伝わりましたかね。それだけ攻める気満々ですよ。マジですか。これはちょっと試合長くない。攻める気満々です。もうアムルは俺からだ。アムルは役に立たない。俺からのメッセージを受け取ってくれっていう。さあ、ギフトはまだ使えない。でもこれはもらっとく。キセロンことマソップが。おっと。さあ。おっ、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 おっ
まあでもこ、まあこっちかな。福田さんが事故ってるんですね。出たしょうか、初回できた。ムスってすげえ珍しいな、このクリーチャー。俺使ったことないかもしれない、もしかしたら。ST70 ですよ。ST70 なんだ、一応。はい、感応でね。感応、感応一応するよね。感応するするする。キロネックス巻いたら感応する。何モルモルいるからね。結構めんどくさい。ガチ殴りたい。逆にダウンさせてしまうから、ね。あ、ヒラさんだ。ヒラさんも。ヒラさん。はい。おーい。おーい。ヒラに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 。アドバイス使え、アドバイス使うと、ヒラに使えってなってるけど、どういうことで今使ってこれしか使ったの自爆じゃないか。これしかいかない。それしかいかない。倒しちゃう？いや、まあ、倒せなくはないね。倒せなくはないか、うん。ポンファーキックで。うん。どうしようかね。ソウルレイか、ポンファーの2択。まあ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 、でも、マンゴーシールドあるんだ。じゃあ、当たりに行かないの。当てるとアムレで2択なくていいんだ。あー、なるほどね。あ、でもアムレごめん。俺取った。すいません、僕は取りました。これはちょっとね、地変がどんだけあるかわかんないから、とりあえずわかんないです。その密命がすげえ気になるんだけど。わーお、なんか、サネさん。サネさんマソップ、マソップ、そういうこと、ヒラが。サネさん。結構わからんない、これ。わかんないね。あ、でもエアーシフトが入ってる。そう、ああ、うん。風、風向くか。風だね。まあでも、キロネックスは巻く。うん。これで感応。感応が来た。今、これ、今はいらない。出た出た。ショッカーいっぱい来たよ。このショッカーの、ショッカーのあれに気づいてくれるか。何を気づけないんだよ。わかんねえよ。お、食感に気づいたようだな。気づくの？何を気づくの？はぁ、これはまたわからん。またわからん。ちょっと待って。アイテムが見えない。ヒラさん大丈夫だろ、これ。大丈夫だよ。あれ、最初にアイテムが冷めてきたな。いや、そういう問題じゃなくて、この宝石を入れることにだ。今日 10個しかないよ。あ、アイテムだね。じゃあ勝てる。アイテム10個しかなかったら勝てる。もう俺はこのメッセージ分かりやすいからさ。存分にやってくるっていう。なるほどね。おっとは取った取った。熱い。熱い。熱い。ルフじゃないの？ルフじゃない。ルフはやらない。ルフじゃない。いやそんなにいらないんだね。確かにそれはそんなにいらない。1枚で1ゲームで1枚でいいけど、うん、うん、じゃあ、まあ、マジリでおきますか。あ、ほんまに。ショッカーが来たよ。ショッカー、よしよしよし。67やね。出せる出せる。67出る。うん、まあまあいい。うん、まあまあいい。うん、そう、まあまあいい。男気しかないですね、男気。おっ、すげえなぁ、増えた。フレームキュー。よくわかりました。よくわかったかな。頑張って。おレオブロン。わぁ、リリーズかどうしようか、リリーズ。いやさ、でもあれ、マスファンタした方がいいんじゃないですか。あの、アムがいるから、マスファンタした方がいいんじゃないですか。あぁ、マスファンタね、いや、いや、リリーズ。マスファンタ移動するかな。移動するかもしれないですね。うん、あ、じゃあこれかな。なるほど。そうか。見ちゃった。あ、さっきに詰めた。見つかるか。1じゃねえと。話したいよ。ごめん、詰めしたい。何か消したいのってことは分かんないけど。
ディスクとかって専門ごとマソップだ。ああ俺だ俺だごめんそうだよもうね。おおなんかめっちゃ強いじゃん。待ってこれこうなっちゃうか。隣にルフ見たらあげれねえじゃん。いやー、バレてしまった。バレてしまった。バレてしまった。だんだんそのやばい前方が明らかに。ショッカーの意味がバレてしまった。ちょっとこれはな、周りやばすぎて色を受ける余裕がなさそうですね。ない。さーてどうしようかな。あれ R 聞きづらいですか今。あ、そんなこと考えたことなかった。そうですね、ちょっと R 聞きづらいんで、ちょっと数が確認できない。X、これ下でいけるか、情報でいけるか。あ、下でいけるわ。5で4か。俺か。まあそうしとくかな。なんか逆で溢れるし、どうせトゥームストーンあるしな。はい、あれ？あ、そうか、バリアやってた。バリアしてないんですか。ごめんごめん。とばっちりが。おー、でもここ、ないじゃん。ないじゃん。チェーンソー来た。もう。すいません。こんなのチェーンソー再利用だよ。チェーンソー再利用。今度はチェーンソーだって。これはもうあれ、もうみんな下手が強い。あれに行くしかない。マッドハレクイーンに行くしかない。ジャンプで。誰も。あ、これも。次カウントがバレてしまった。僕か。トファキック。相手取らなくてもよかったかもしれない。いやでも武器大事だから、武器大事だからね。やべえじゃん、やばい、ルフ倒さないと。いやでもまずは置くでしょ。まずは置くね。せっかく取ったトファを。あ、それは、あ、変身させないんだ。それもあるんだ。うん、俺は変身させると思ってた。そうかそうか。うん、まあそうですね、ムーエンスと混じり合えば。うん、おお、固めた。集合配置固めます。カチカチだぞ。なんかいるね。ヒラさんがいるよ、ヒラさんが。バイミスいらないかも。いや、バイミスはいるんじゃん。欲しいなぁ。欲しいけど。いや、これみんなやべえな、これ。やばすぎる。ヒラニー、いや、ヒラニーどう使うかって、自分も食らうしな。ヒラニーのあれですかね。なんだっけ。クーシーは麻痺する。ああ、クーシーは麻痺するね。クーシーが麻痺するんだよね。うん。クーシーは麻痺する。ちょっと回しとくか。スリーはあまりいないな。回そう。ちょっと、トゥームストーンなんか使えないような気がする。トゥームストーンはこれ何のために入ってんだろうね。マジで。ちょっと待って。途中何個持ってる僕。ああ、赤い。ああ、一応出せるわ。ちょっと待ってよ。終了して、トゥームストーン捨てよう。ティラニーもどうなのティラニーいらないんじゃないかな。俺はティラニーが入ってるのがもう理解できない。いや、俺にはコンセプトがあるんですよ。そうなんだ。もう一個遊べるぞ。うん、じゃあ置くか。お金ある。よし、行こう。ついにブーストタイム来ました。うわぁ、うん、ちょっと頭変わるクイーンか。お、明智。お、まあ、ここはこれ置いとこう。そろそろあれ、グローブ危ないから、グローブにバイミスじゃない。グローブバイミスは無駄な気がすんな。いいけど。相手持ってないから、ボッチ買ってるしかない。
アングリーだと思うんですけど、さすがにスケジュールを追ってるのは。ルフ、おお、まさか自分の武器は強い。そろそろ木を植えたらいいんですか。木は捨ててましたよ。木捨ててましたよ。はい。かわいいですね。で自分の名前が出るとおっしゃる。そうそうそう。自分が言われてる気分になりながらですね。そうそう、打てるか。まだまだバリアか。ごめん、まだだった。6で、4で、あ、マソップさんも5か。マソップこそ、フラさんも5か。うん。かといって、置けるあれもないし、別に適当に打っとくか。そう、あー、うわー、これは痛いな。アイテムは使えない。さあ、グレアイトスペロ。あ、まだ。あ、青も使わないか。スペロもあったな。うん、グレアイトスペロか。さあ、これ、うん、スペロだったらこれ、結構、ピンチ出れば十分か。行っちゃうか。でも隣にこれいるしな、武士いるしな、あんまり頑張る必要ないんだよな。いいや、ってなってもいいかな。お前がやった。チャは別に普通にグレアイの、クレームはグレアイで潰されるんだ。やばい。やべえな、やばい。大量いくよ。これやべえな。もうソップやべえな、これ。これは生き残れないタイプじゃないか。試し切り。うわ、ちょ、これ。あこれしかないのね。もう。あ、ダメじゃんもうだダメダメ。試し切りですよ、試し切り。試し切り。いやー、自分で渡してみてなんだけど、これやべえの渡してる。食べすぎり。ああ、もうこれ何回も切られるよ。そこのクーシーも切られる。やばい、これほんとマジやばい。せっかく集合配置したん。そうだね、せっかく集合配置した。やったー大丈夫かな大丈夫かな全部やられる。全部、縦切りされるだろうけど。全部やられるかもしれない。まあ、でもまだマシだろ。いや、ちょっと待って、僕、ティアモト出せるのか、これ。まだ出せなくない？いや、違う、あの、どれを火に遅延すればいいんだと思って。てか、やべえな、これ。やることはない。ヒラさんに、やっぱり、我ながらやべえの渡してるよ。おこれってダウンしないんですか？ダウンする前に死ぬ。ダウンする前に死んじゃうね。はい、まあ、いいや。まあまあでも損はないんでね、うん、そうだね、損はないね。あのただ単に無駄に時間が伸びただけで、やばい、いやこれやべえな、これはもうやばいな、正直わからん正直わからんおい、ラッキー。美しいでしょ、うん、ラッキー。このカードの懸命ゴミ山は引けないんですけど、手を引けないんですけど、おう、はい、ね、4つ見せますよ。失礼。これは誰が見れるんだ。まあ自分だろうけど。ちょっと早かったんですけど。あー、この人、エアブローか。エアブロー来ましたね。もう、キャンモトも、おさらばですね。あれやっちゃったんだよね。もう、じゃあ、これかな。明確なメッセージを受け取っていただければ幸いです。これ、ブーメランやばくない？このブックに。ブーメラン切っとくか。やっべえな。俺なんでこんなの渡しちゃったんだろう。穏やかなの渡しとかないと。おありマジか。レベル3、量産はありかもしれないな。でも、そいつはあれですよ。あの、ボグじゃない。アイテム使えないけどね。うん、アイテムは使えない。アイテムは使えない。お、強い、強いダイスだけど。強いダイスは来たな。強いダイスは来た。
おりゃーっいいんですか、ヒートが強いですよいや、もう知らんそれのクレイマーがクレイマーでもグレアイでしてるしな、どうしようかな。ヤマト何枚入ってますか。それ言わないだろ。何枚かは入ってます。何枚かは入ってます。バイミス祭りじゃないことね。でもバイミスはそんなに切るしね。これはアイテム切りたくないね、あんまり。ちょっとこの場ではね、この場でアイテム切るのはちょっと自殺行為に近い感じ、ね、定時効果だけも大きいからね。ちょっと嫌だ。さあ、本当は誰にかければいいんだ。不骨がいない。やばい。フルートかける相手がいない。どうしよう。とりあえず、ティアマト出せれるようにしとった方がいいんかな。ティアマト出せるようにしとった方がいい。まあ、ストップさん、マグマシールドか。ここ取ってもなって感じはするけど。ああ、ティアマス出せるようにするの？でもな、レオウロウ次引くしな。でも、ああ、レトワールドか。まあいいや、ちょっと取ろうか。こっちが欲しいし、取るか。なんか、そうめんが始まってます。使っちゃうんだ。まあまあ使わないとうまいなんで。うん。まあそうだね。山のものをとにかく判別して、攻撃値を落としてください。以上。さあ、どうする。ティアマト書かないじゃん。来た。レオブラを。ディスクも割れるぞ。ディスクも割れるよ、ドン。ティアマトも割れるよ、ドン。なるほど。あるか。ああ、ティアマトがね。まだいいですか。さっさとばらまいてください。三つ目まで終わっちゃったんだ。そうか、それ気にしなかった。やべえ。それ気にしなかったな。ぶっ刺さりじゃないですか。これは飲むしかないな。あ、そっちを上げるんだ。そうか、そういう風に来るんだ。ちょっとサキイカが真ん中に来ました。あ、すいません。どうしようか、まあいいや。あげんの嫌んだ。嫌だけども、まあでも、まあ嫌だけどあげないっていう。あ、こっちにしよう。どうしよう、これでまだこれでいいや。あげんのはちょっとダメだ、倍にさるんだったよ。嫌だな、この場。キロネックスもいらねえだろ。ああ。ちょっと埋まってきたな。これなんか流していいような気がするんだ。これ流していいと思う。俺も流していいような気がするけど。この目から。今のところ僕は分かってない。そう。今のところメッセージが何もわからないよね。加藤EXさんならわかる。なるほど。ああ、はあ、はあ。あと、幅さんもわかる。何色にすればいいんだ。何色は明確に。もう出てるやつです。ああ、黄色か。これがあるから何色にすればいいんだなと。黄色も、まあ、赤も。大丈夫。大丈夫、黄色の方がいいです。黄色かなぁ。まあそうだね。なんとかシフトがあったらわかるんだけど。ああ、フィラさん。どこだ。いいですよ。今使わない方がいい。そうそう。はい、そうだ。見たいですね。ああ、そうだね。だって、なんでしょう。ネタバレしますけど、その放送サイトはあれですよ。テルパイルを巻くための餌ですか。
ほもほも。ディスクがいるもんな。行っときましょう、行っときましょう。セッターか。うん。武器がないんですね。いや、ブーメラン、ブーメランもその作るしね。なんだよ。まだ。でもまあ、ブーメランブックに入っちゃうんだけどね。うん。うん、まあね、そこはちょっと、副作用があるんで迷ったんだけど、ね。でも別に。さあ、マソップさん。あ、そうだ、俺だ。ディグレア2枚くれたんだ、俺は。止めてほしいよ。あ、何もすることないな。入れてしょうがないしな。すげえ、なんか、グレアめっちゃある。グレーばっかりなんだよ、ほんと。だってな。あ、待てよ。だから僕、グレア効かんかもしれない、このブック。おっ、先制攻撃。今しかないか。いや、もう本当に殺せるの今しかないから。うん、確かにね。これでも、応援でも当たるか。うん、そう、これがあるから。あー、ヘルパイロ誰のヘルパイロ、これ誰のヘルパイロ、俺だったね。ヘルパイロの人やっちゃった、ヘルパイロンだ。そうだ、あれなんか自殺しに来たよって。あー、バカじゃねえの俺。ヘルパイロンいたじゃん。あれ、とりあえず宮本さんで持ってください。ヘルパイロンいましたね。出し方まで教えてます。出し方まで。やばい、ヘルパイロンいたよ、そういえば。こいついたわ。もう一つの侵略要素で。やばいやばい、グローブが強いよ、もう。今のハンデだったよ。いや、僕はそうそう、ハンデだから、ハンデ、ハンデ。ちょ、ヘルパイロン、そうだよ、こいつがいたわ。いやもう忘れてた。うわあ、すげえ忘れてたな、俺。あ、やっちゃったな。ヘルパイロンがいたな。うん、もう攻撃する？マグマシールだしな。お、シオンさん、グレアステラ。これステラ使うんでしょう。違う、僕自分でグローブ持ってると思ったら思ってなかった。混乱してますね。混乱してるね。俺です。やらかした。やらかした。そうだよ。いや、本当にさ、使ってる時はこんなに覚えてるのにさ。これ、また流した方がいいんじゃないかな。流しちゃえばいいんじゃないこれ。また流した方がいい。バックアウトが強いじゃん。なんでバックアウトなんて入ってんのって思うもん。美しいカードだね。またティアモト来たし、どうしよう。どんなんだこれ、ほんとに。火にしようか、じゃないから。火でいいのこれ。なんなんだよ、これ。とりあえず、じゃあこっち火にしよう。わからんから。ティアモトまた来たから、まあとりあえず、火にしよう。なんだ、俺のが一番まともなブックじゃない、こうしてみたらさ。もう存分暴れてくださいっていう、分かりやすいブックだもんとか。やばいやばい、やべえのしかいない。すいません。やべえのばっかりでした。お、いや無理だわ、さすがに。やらないんだよ。だいぶ強くなってるな。こいつはカチカチだよ。どうしようかな。こちらさんか。グローブは何もしないで。うん。とりあえずこちらは全国の名前統一でお願いします。あ、中に来た。あ、でも許された。これこういう高度の戦略だったの。なるほどなるほど。そう、バカ野郎。バカ野郎、まあ、レベさんだからトランストランス、うん、トランストランス、いや、できないできない。まあいいや、とりあえず上げるだけ上げとこう。
そうそう、バイミス来るよ、バイミス。バイミス来ちゃって、あそこは攻められるんでしょ、しばらく。いや、私のリスクが。リスク消えた、リスク消えた。うんと、キスンクさんこそバトクさんはスパイクもあるんか、フッターもあるな、結構アイテムは結構ね、アイテム豊富ですね。では、うん、僕流し続けたらアイテムなくなっちゃったてか来たアイテムろくなもんじゃなかったよねこんな美しいアイテムたちなかったですか、どこはやめてよ、やめてよ。アイテムないからって。やめてよ、もう。なんかこれチートじゃない？このグローブ。なんでこれがディスカードないんだよ、ね、いや、本当にそれは思う。それは確かに。それは言える。ちょっと腹立つか、ティラニーしてる。ティラニーって刺さるの、クーシーしかいなくね。グローブ、グローブ。あ、グローブか。グローブある。それある。グローブ、今やってもねって感じだけど、うん、まあそうだね。いやいや、まあこの状態だけたくないな。うん、なんか知らんけど、ユニフォーム着しようかまあそっちさ、キセノさんいるしね、うん、キセノさんこそ、マサオプさんにやっとかないと、ここ踏んだらもう地獄だな。やっとくか、どうぞ。危ない、ふぅふぅ、またピアマトが召喚できなくなっちゃったよ。もういいかな。これを火に変えたらいけるけど。火に変えたらもうスキップしてやってくる気がするね、その横の何かが。絶対来るだろ、こいつっていう。いや、黄色にしても多分、風にしても多分やってくると思うけどね。そうだ、そういう未来しか俺は見えないけど。いや、そんなことしませんよ。どかよ。僕の目は見てくださいよ。ニブリ切ってる。腐った目。やばいやばい。これどうしよう。じゃあ、こっちから。じゃあ、よし。上に行ってもらう。一周した手が下を乗せる。中に入ったら。あ、まあ上。あ、また。いや、やっぱり許されない。たくさん来ることが分かったので、うん、やっぱりでもこういう風なものが来た。どうしよう。リープで戻っておくか。じゃあ高額がまあ戻った。あるもん。僕もいつも行くもん。でそろそろリバイブかけたからいけるんじゃないかなっていう。何ですかね。くっついちゃうんですね。このガンプラはちょっと大事なんだけど、ちょっとどうしようかな。使いどころに迷うな。土地、はい、が取れそうにないんだよな。すみません。来た来た。はーい、くそ。やべ、シルク動画に。大丈夫です。さあ、どうしよう、これ。倒すやつがこれしかない。これじゃ倒せない。倒せないね。SE59だから。ないか。ないね。ないです。まあ、200払うしかないかもじゃ。あ、でも、まあ、最後踏んだらね。踏んだら200だね。うん、踏んだら200。これ流した方がいいかな。やってみたらもう、本当に。ちょっと流そうかな。このリンカルするまでになってるけど、ただリンカルするゲームっていう、これそういうゲームじゃないからっていう。なんだこの。なんだこれマジなんだこれ美しい。美しい。ビープで愛されてます。トロシャンホースでなんとかしよう。とりあえず北に行かないといけないから、今度は、56ディスクで取るか、これ。風でやっぱり生きる気だね。うん、風で生きないと、ちょっと僕はちょっとこっからどうにかする。あ、でもこっちも無理か。ナイトだったら56で行けるけど、まあこっちでいいか。
そうかな。暴力は使うんだけど、何を置くかだね。ないと置いとこう。でもここ、アマドラ置いたら、これ来るよね。そらそうだ。そらそうだ。あぶね、あぶね、あぶね。青を引くことができるでしょ。青を引くことができるでしょ。いやー、本当に死ぬほどうぜ、このディスク。ディスクだけ本当に世の中から聞いてくれないかな、マジで。まあ今日はいいこともしましたよ。で、やっぱまあ、アーメットがあるから。まあ、レベルは。我ながら火力の高いものしかないよなぁ。レベルを上げることはできるようになったね。やべえやつしかいない。いや、セナさんか60。まあこの人はスペル、スペルはもったいないな。で、もったいあるなくてもっていう感があります。ここまでしなくても自衛するんでいいですよ。まあね、デュークのおっさんだったらいいけど、結構相手も多いからね、うん、まあ相手も削ってくれるのは全然いいけど、まあ、お互い消耗してしまうよね、これは。お互い消耗するのもね、って感じだね。だから、ランドでないから、こうなるんグローブがあったら行ったぐらいかな。はい、これダブル応援。ダブル応援でーす。あ、そうだ、俺200だった。そうだった。そうだった。すいません。せやな。お、トランスか。さすがにちょっとこれは、まあ、確かに、ね、嫌だ。ユグにかかってるのは何あれ？え？アンチエレメントです。あ、アンチエレメント。アンチエレメントいいじゃないですか。もう先見の目がすごいですね。アンチエレメントあり。それでもあげる。あげない。帰る。あげてくるかと思ったよ。あげるわけねえだろ。座れますよ。ねえよ。そんなことしてたら座れますよ。もう一回。ああ。まあでもまだこいつだったらなんとかなるんじゃないかっていうね。もう一回打って、もう一回回復して。最悪やな。どれあげるか、ちょっとそろそろ本当にかなり。マソプさんどうする？キセノンさんことマソプさん。そう。まあ好きにしたら。お、捨てる？捨てるの？ああ。スパイクあるから安いかもね。いや大丈夫だろ。今日だ、あ、今日だ、来ないか。落ちるよ。落ちた。友達俺か。うん、友達俺。いや、そのまま死んで終わりか。すごいな。いや、でも、うん、ピアマトが死んでくれる方がね、ありがたいから。なるほど、なるほど、うん。いいじゃないですか。そう、こいつが死ぬ方がありがたい。さあ、まあ、とりあえず、これはランドで撃っとっていいか。誰に撃つんだろうね、これ。6、3。6か。6。まあ、とりあえず1に打つか。うん。自分に打つ。セルフ打ち。セルフ打ち。お、いいとこ。いいとこ来たね。いいとこ来たけど、まあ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 、これでいいかな。なんか、アマドラそんなにヒート高いのかな。アマドラにしよう。アマドラ。倒したくてもあまりな。リバイバルあるからな、多分みたいと思うけど。リバイバルあるから、完全にあまり当てになるね。おっと、おやおや、おやおや、これはヒートが高い、おやおや、これはヒートが高いと、おやおや。あ、そう、いや、それはちょっと許してほしかった。許すわけない。しかも村正まで使うという念の入れよう。許されない。許されない。病気だったのか。病気持ちのキノコ。変なブツブツもあるし。なんか卑猥だな。いやでもこれはありがたい。うん、そう、キノコがなくなるのはね、本当変な病気をまくキノコがなくなったからさ。篠さんがそろそろ1本あげるよ。
お、あげない。あげるわけねえだろ。大丈夫ですか。あげねえよ。いけるいける。キラコンナーいけるよ。キラコンナーいけるよ。いけねえよ。何度されるよ。自分の物件が分かってる分怖くてしょうがないんだよね。本当マジやべえから。自分はちゃんと10年してたはずだよ。これ今日の人出ないよな。確か。強気だな。セーフとされるぞ。また来た。ランドレイン。まあ、1位に取ったらいいか。その1位にも、チップなんか、マソップ寝る手になってたけど。さて、僕は何で連鎖を組もう。とりあえず、風で連鎖を組む予定は予定しといて、地変が欲しいな。雨ドラ地変。雨ドラ地変はするんだけど、今はしない。いやー、どこを上げても嫌だ。これはそのうち飛ばそうか。そのうち飛ばそう。チームはしたいけど、まあ、レベル4はいいかな。レベル4にしよう。ちょっと、こっちか。いや、ちょっと、あ、そうだ、ごめん。200って誰だよ、200って。そうだ、俺もかかってることを忘れていたけども、そうだ、200もらえるんだったよ、俺、ユニフォーミティーのお金で。いやー、なんだよ、ユニフォーミティー。お前だ、お前。じゃあ、そうだよ。200意外に痛い。意外に痛いね。うん、なんか、俺、この前でなんかすげえ金をもらってるんだよね。おい。力もらおう。ああ、なんかいい位置にいるな。どうしようかな。上の方にちょっと間違ってリープが。あ、襲いかかるんではなく地変なんだ。襲いかかってもいいんだが。うん、まあ、そっか、チームは3年差だもんね。どうしようかな。いや、どうすればいいんだ。これは何で連鎖すればいいんだろう、マソクさんは。ん？火か。火がいいのか。え？行った。あ、守った。ということはダウンされる。まあ、どっちにしろダウンだけど。邪魔するやつが指先一つでダウンだから。ダウンさ。アイテムが消えたぞ。いいのか。まあまあ、苦しいぞ、これ。ブーメランがブックに帰っていくんでね。うんそれはそれでありがたい。ブックの残り枚数からして結構。また来るか。そう、また来るぞっていう。まあいいか。いつはほっとこう。お手洗い他の範囲を食べてほしいから。で、ここはもうここだ。お、いいんですか？いいよ。大丈夫だよ、多分。はいか。めっちゃなんとらしたいけど、でも曲げるとこないんだよな。アイテムなくなっちゃったもんね。1枚しかないんでもなぁ、ムシュフシュ怖えなぁ、そこ。やだなぁ。アントラしてグローブあげるのどうですか？グローブあげる。グローブそれアマトラ持ったアマトラ持って優勢と思えない。バレていた。バレてるわ。バレるから。マジで合成スキル最初のサークルゲームで殺す？処す？処せるんじゃん。処せるか。ないで処す。
ヘッドを上げていいんですか？ヘッド、おー、おー、そっち行った。オッケーオッケー。これはアマドラの毛がなくなった。これは徳を積みましたね。徳を積む。ゲーム違う、ゲーム違う。徳を積みましたね。これは徳を積みましたね。どっちって何？あ、これ黄色ね。黄色にしよう。金がないよ。やべえ、金がなかった。やべえ。金がないよ。ちょっと待って、どこだ？高額地はどこだ？ない。探せ。高額地ない。くそー。ん？高額地ない。高額地ない。これ僕が。やばい。あそこか。いや大丈夫。プリズムしかないから大丈夫だよ。まだ3枚も残ってるから希望は。なんで支援したんだ。ガイドカーソルなんかダメだな。20か20じゃさすがにな。スペクターではちょっと軽く出せでした。ルフでいけるかも。ルフスペクター。あーおいやー来るな。うぜえな。ちょっと諦めるかな。うん、諦めろ。まあ、ダウンさせるよ。意味ないっすね、それ。ダウンしたよ。ダウンって本当に何の効果あるんだろうね。これショッカーの存在意義がよくわからないもん。これはね、ショッカーがメインのブックなんでね。やっと来たー！センキュー！いらないんじゃなかったの。それとこれとは別だから。それとこれとは別。ディスク捨てなきゃ。あー、マグマシールあるんだよな。マグマシール、いや、うん、あ、うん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 、許せん。ポンか。全力を出す価値はありそうですけど。あるね。全力出す価値あるよね。ここはあえて全力を出そう。うん、いいんですか？いや、だこれは使う価値あるだろう。こいつを殺す価値はでかいよ。だって本当に、マジ嫌なやつはそれだけだ。やべえな。ちょっとお金ないのどうしよう。かといって友達もしたくないしな。でもさすがに全力出しすぎたから。そうですね。おブレンスプラッシュな。なんか打てるのか。火はいっぱいいるけど。ラムトとかいないんだな。ヘルファイロンに打ったところかな。そこの削れてるヘルファイロンってまだ死なないね。うわーっとーなんか来たぞ。でもね、アイテムが少ないよね。スペクター1枚じゃねえ。ティップコンちょっと持ってくべきだったかな。いやでもな、あれかかってんだよ。どうでかかってんだよ。スペクターも。その柳持つんだ。でもまあ無臭はそんなにいらないんじゃない。無臭はそうだね、いらないかな。まあ一応僕は火ブックではあるんだけど風で組んでるしね。いやこれでフィラさんに勝てるかっていうとな、微妙だよ。ビシュビシュでフィラさんに勝てるか。 40? あ40で打てる。60は、うん、本当はトランスしたいんだけど、できれば60で5連鎖にして返したいんだよ。おぉ取れた。オッケーオッケー。強いなぁ。まあまあまあ、とりあえずは、これを超えないとダメだね。レベル5は。あ、よく金欠からは一応脱出した。脱出したね。まあこれで1、2、3、4やから、一応5連射にはできるな。5連射にしてから考えよう。それなんですよ。だから私、騙せるって。モルモちゃん。ありがとうございます。あのラインだと多分すごくだと思った。ミラーワールド。いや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 。ミラーワールドだったのか、怖い。ミラーワールドだったんすか。はい。おー。
下のインパクトなんで。あ、出てました。ありがとうございます。でも使う場所なかったら捨てました。今使ったお好きにお使いください。X3 とテラ君、1時間間の不足だったんで、これ意味ないわって。なるほど。でも、もうちょっと後に出てきてくれれば、テントの用意できちゃいました。あ、でも、今、こうやって見ないと。いやいや、それは無理だ、それは無理。それは無理、ボーテがあってから、無理、絶対無理。それは無理だろ、たぶん。50、50、60。うん、80です。そうか。いや、違う違う。50。プラス40。プラス40だ。90、プラス20。そうそうそう。まあ、無理。え、あ、もう、反応しないひょっとして。ん？反応しなかったっけ？いなさそうだね。あれ、いなくない？いなくないね。クッシー、髪だな。いや、髪じゃないよ。ちゃんと、まあ、あの、ハーレクイーンいるから、ね。クッシー、髪だな。ハーレクイーンいるから、まだ。髪じゃないか。やべえな、これ、キロネックス巻いておきたいところだけど、負けるところがもうないっていうね。あー。4連鎖しかないんだよな。いや、しかないっていうのは、タイガーやる。それ悪くない馬だから。そうだね。うん。あ、キューネックス巻かなきゃ。だからランドラ行くだけか。そうだね。しょうがないでしょ。うん。あれ、クッシーも弱い。あ、違う違う、ルフも弱い。そう。まあ、私の服、大体分かります。いや、分かる。ヤマト出る前に終わっちゃった。そうですね。そのピリピリは、ピリピリはどうなんだい？ピリピリは、これまた、スクリーマー持ったんですよ。あ、好きなのも、あげ、ツイッターにあげるんですか？あ、大丈夫です。あ、弱いです。でも、次にリートをバイミサルからなんとか消えたらいけない。バイミサルから。あ、大きいですね。そうですけど。ゲーマーの番、どうでしたか？使ってみたい。捨てちゃうんだ、バイミサル。もったいない。せっかくの人です。じゃあ、5連鎖か、これで。まさか、ティアマト1枚も来ないと思ってなかったですよね。せっかく暇、地平差してくる。来るな。最悪何か持ってる？ないよ。あれがプリズムが持っとんか。プリズム持っとんか。まあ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 。まあまあ別に。プリズム使ってくれたらそれで OK。ドン。頑張るドン。さあ。相手を間違えたな。ドン。さあ、ここから頑張るぞ。どうやって別にそっちか、うん、火で連鎖するのが来たね。ちょっとだけ上がってやったか。自分のどっちか。おお、まあ、8ぐらいの長さで、あー、なんだ、さあ、おーぶねー。あれはどうにかしないとかな、うん、おばあみ来た、やろう来たよ。それはもう当然こう来るよね。マジいないの？マジいないんか。それは当然こう来るよね。誰だってそうする。でも、まあ、ラントラあるからね。まあまあ、怖いタイミングではラントラできるけど。そうか。今何ラウンドぐらい？まあ、19ラウンド。そちらどうなってますか？登山で言うと情熱大陸になってるからね。情熱大陸？情熱大陸です。なんでですか？なんでって。何が起こってるんですか？
そんなもん言われても。5800が最大ですね。5800? まだ 6号目ぐらいです。6号目ぐらいだね。今、どなたが優勢なんですか？このキセノンさんという名前の。だって名前の人に誰？名前の私です。それ、難しいっすよね。なんか動揺しますよね。そう。その代わり、やってらっしゃるか。グランドトランスフォー。来たな。寝落ちさよ、喋っていいの？うまく表現できなかったんであれですけど。その代わり、まるまるしねえとか言っても、そこまで罪悪感感じないという。誰だよ、このイズナってやつを言ってもらえるの？おぉ、そこ上げるんだ。怖いよ、いつに、そこ上げるのか。いつ気になるかわからないよ。そうだね。いつ気になるかわからない。あそこでも、パソコン遠いから、これで見ましょうか。そこ上げるのか、度胸星だな。でももう、すいません、あそこがね、気になるとやばいんで。あ、アマトラが。気になるとやばいね。アマトラが。今ひろよしさんなんですね。僕がひろよしさんです。はい。ひろよしさん。アイテムはちょっと薄いけど、なんかアイテムが期待できないんで、作るにしようか。期待できない。期待できない。何より、正しい。本人を前に、この美しいカード軍なのに、加藤 EX さんと一発でこの人が分かるであろう。何がですか？僕の。ブックを使ってるんですけど、これを見ても一目で加藤 EX となったらこれはって言うでしょうね。そうなんですか。 N ブックですね。あ、そうなの。そうじゃない、そうじゃない。なんかハニーワールドをモチーフにしたブックってわけで。ハニーワールド。ハニーワールドか。ハニーワールドは外れてもいないけど、外れてもいないですね。まあでもそうか、トロジャンホースはハニーワールドか。じゃあスニックどれがいらんのかな。水のブランドかな。グレーはいかな。プリズムゲットだぜ。アイテムゲットだぜ、ゲットだぜ、ゲットだぜ。悲しいんだぜ。この人は、先生はない。先生なし。ない、死ぬよ先生。あなたは先生なし。死ぬね。死ぬよ。死ぬがよい。死ぬがよい。まさに強烈する。こっちかな。プリプリ。グレアイがある。アイテムはいっぱいあるんだけどな。でも全部グレアイで死ぬか。キュポ？キュポはまあ、ほっといていいような気がする。あ、でも隣のそれは、隣のそれは動かしても面白い。グレアあるけど。よし、じゃあ、えい、シェア。さあさあ、今グレアを使うか、それとも、キセノンさんが、ああ、グレア使う。それは使うわ、うん、当たり前だわ。今、キセノンさんが、マサップさんなんですね。そうです、ね。そして、で、今、マサップさんが、ヒロエスさん。マサップは僕です。はい。なんだ、このうちの。よっしゃー。いや、この排除は本当に、これを排除できるのはめちゃくちゃ嬉しい。排除されてしまったな。死ぬほどうざかったもん。よし。とか言ってもレベル5作っちゃう。でも強いなぁ。負けるよね。負けるんだ。これはまあでも、普通にヒロエスさんにあれをしてもらうしかないな。あ、マシュマロ開けていいですか。どうぞどうぞ。マサップさんはめてもらうしかない。口寂しいんで。いや、ちょっとこれマジいな。レベル4あたりの通行料は、キセロンさんに払ってもらわないと。マソップさんに。レベル4、いや、ちょっと本当にマジやべえな。なんとかしてな、あれ回収したいな。ああ。ピポンさえ回収できればなんとか。あ、そうか、ピポン回収されると厳しいか。皆さん、なんか連鎖が合わない。そうですね。あの、情熱大陸なんでね。それは意味はなんだ。それはどういうことなんですか。僕も殴り合ってるっていうね。ああ。殴り合ってる。殴り合ってること情熱大陸って言うんだ。え、みんな言わない言わないですよ。俺情熱大陸って言ってる。2連鎖しかないからな、厳しいな。誰ですかね、連鎖削ったの。お前だ。お前が撃ったんだ。いや、まあ僕が一個焼いたけど。修羅場ですね。いや、修羅場なんだよな。誰だよ、こんなブック渡したの。
あ、ちゃうか。オールドウィローが消えたんだ。あ、嫌だ。そして僕はもうこれを召喚できない。あんたデュークが入ったよ。てか、そのクソみたいなアイテムでなんでデュークが入ってんのか俺は理解に苦しむんだけど。さっき最初の方で、あの、クレーモアとかいたじゃないか。いたっけ？いたかもしれない。クレーモアはいたけど、デュークを僕は使いこなせない、これで。さあ、どうしよう。これは、ここでいいかな。シーツ。ああ。1、2、3、4、5、お、いいじゃないですか。いいダイス。ああ、いいっすね。これ、こいつがいると感動するんだよね。な、するよ。うん、お願いします。アイテム使っとってもらおうか。ちょっとでも。売るのもいいんですか？でも、売ってもね。ああ、そうなんですか。まあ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 、ちょっとまあまあ、今はいいや。許された。許された。ちょっとアイテムがしんどいんで、アイテムじゃ魔力がしんどいんで、さあスペーラー引くか。なんだこれは。三つ目でした。三つ目がそう。ありがたい。さあ火力がさらに上がりましたよ。いや、これ以上上がりはなくない？乾燥してるだろ、これ。乾燥してるか。そっちにもういた。さあ。あ、やっぱりな。上げててよかった。あれ？レベル6にできて。レベル6に。レベル6に。あ、レベル6にしようと思ったけど。レベル6になったらどんくらい入るんだよ。一回踏んだらもう7000ぐらい。どれまで呼び出てるか。お、倍率を入れてる人がいたら思い出したんだよね。クシーがいっぱい。そういう時はクシー強いからね。ボーマ強いですよ。うん、ありがとうボーマ。キャピナーの中にあれがなくなったさ。肝心の感動相手がキロネックスしかいないという心細さ。しかも、確かに地形で。地形が、そうなんだよ。どうせ踏むだろうと思ってさ、地形したからな。いや、やっぱり俺の考えは間違ってなかった。うん、どうせ踏んだよ。いやー、でも、いますよ、ね。ギリギリだな、これ、ほんとに。Your card. Your card.はい。うーん。暇でした。ちなみに、高額はユニフォーミティで避けようっていう考えです。なるほど、ありがとうございます。ただ、まあまあまあ、シジル2回で今回は。これ、なんか遊びに行っていい？いい感じ？まあ全力で守るけどね。うん、そこは守るけどね、お前。さすがに。面白いから言ってください。1位だからね。1位だし、とりあえずは、まあ、守られてもいいし、クーシー行くか。いけない？いけない？クーシー出て、トールドルで一応は、あ、今なるよね。クーシー。届かんか。届かん気がする。さすがにそれは空気読むわ。無理。おう、デッドウォーロードがあるからね。危ねえな、割と。いや割とだ、割とどころかすげえ危ねえじゃねえか、これ。これトロージャンでやったら勝ててた。トロージャン使ってたら勝ててたな。あれですよ。やばい、ほんとこれ。まあまあ。マジか。ショッカー落とせなかった。あ、そうなの、すぐショッカー落としてた。いや、無理だ。クリーチャーがいないんだから、ろくなクリーチャーが。さっき誰かのチポーンに殺されたりした。知らんよ、さすがに。知らんからさ。ああ。振るかー。振るかー、これ。これは振るしかないんじゃないの？ 6000、あ、じゃあ、いや、6000は良くだしな。2なんて出ないですよ。もったいなくないですか？いや、ここはね、アイテムを取りたいんだよね。それで1出たら面白い。1出たら面白いじゃん。アイテムが強いよ。アイテム強い。アイテム強いからね。
1200だから1200全部投資でいけますよ。嫌です。嫌です。カツカツの。カツカツ。あ、これ人狼なんですよ。あ、そうなんです。じゃあ持ってきて。あ、自分持ってきて。あ、持ってきました。あ、ちょっと見ていいですか。いいでしょ。これで本当に1列、本当に1列がマジギャグっぽいな。今日一の受けるわ。さすがに1なんて出るわけないじゃん。出るよ。妖怪1出るから。妖怪1必ず出るからさ。そう、マジックリープは2回も使うんですか。いや、使わないけど。さすがに、それはさすがに使わない。ダブルジャンプ。そんな、ダブルジャンプ。そんな土地狂ってことしない。決勝で見せようとした。ダブルジャンプ。取られたー。何取られました。え、なんだっけ、ストーマーマ、ストーマーマ、ストーマーマ。まあ、サムネ持っても火取れるなら取りたいって感じだ。取れないか、取りたいけど。相手もまあまあ結構、相手も結構ありだな。ガトさん、なんか絵が描いてあるんですけど、ガトさんのとこですか。リストアで何か。リストア。リストア。まあでもこれはね。男爵を生き返らせて。一回一回やってそれでリストアしてもう一回できるような感じでしょ。大変。危ない危ない。広島さん。違うだろう。広島させよった。やべえ。これやばくない？え、これやばい。そのアホ魔法陣やめろよ。あ、大丈夫だった。そのアホ魔法陣たまに飛んでもらうんだ、スカオさん。そして魔法陣クソ。やめろよ。魔法陣クソっていう。魔法陣マジクソだからさ。魔法陣クソだよ。そういえば、今、ヒットポイント9の人がいるの。ヒットポイント9のあれが。まあ、本当に割と。ああ、ちゃうか。アホ魔法陣ってそういうことか。特に何もないんだけど。もう生きてていいっていう。フレームジンク僕出せる気がしないんで。おーっとダッチェスが来たぞ。ダッチェスが来たぞ。ダッチェスが来たぞ。ああ、友達が来た。あ、そうなんだ。回答で。ダッチェス。ダッチェス。ダッチェス。でも2ターンかかるんだよな。起動するまで最速2ターンだよ。最速2ターンだから、まあ、その間になんとかすればなんとかなるっていう。本当にできるかな？わからん。そこはね、俺もう台数クソの人だからさ。台数が終わってる人だから。おい、なんだよ、それ。知ってた知ってた。うん、ごめん、知ってた、それ。でしょ。うん、知ってた。だって、俺が作ったブックだもん、知ってた。知ってた。そうでかんしよう。やーべえ、ほんとマジやべえ。ほんと、誰でこのブック作ったやつ。スペクター1枚か。スペクター1枚、ね。マジクソブック作りやがった、ほんとに。言うでしょ、言う。でも、自分の僕が勝つんだから嬉しいでしょっていう。いや、それ、自分のブックに任されるっていうね。そうだ、それはね。複雑な心境があるよね。お、これは、ダイス1出るぞ。ダイス1出るわ、これ。これダイス1。ギボーン！おー、ダイス1出ない。あったー！そして、これは勝ちかな。7330でしょ？うん。ギポ。いや、一瞬土地狂って、オチを見てしまった。無理に決まってるんだな。無理だろ。やばいわ。いや、それ出さなくていいから。あー、ちょっと待って、こっちに行っていいのか。あ、それは何か始まりましたね。やばいわ、やばいわ。危ない。まずでも結構勝負、度胸星。あと4歩だから、混じりで確定なんだよね。度胸星。ちょっと今勝負かけています、自分。とりあえずでもバイミスしてなんか起きないか。起きないな。違うとこバイミスか。でも僕はね、普通にクーシーの50しか出せないです。50、60しか。マキサして、ハーレクイーンにバイミスかけて、僕がキアマトで時間にで何とかみたいな。なるほど。まあまあ、バイミスありかもしれない。可能性あると思うん。だからバイミスありだな。応援を消しとかないと、苦しい踏みでも起こせない。
お、なんとなんとなんと、まあでも連鎖消せる、違うだろ、連鎖消えるかな、まあ、連鎖消しとったらまあまあちょっと本当に上行ってるから、あ、そしたらダメ、それで連鎖消しで、帰らない、あ、ダメ、まあまあそんだけ乗せろったら大丈夫でしょ、あ、ダメだ、うん、あー、ダメか、あー、ダメだ、これは死んだな、死んだ、私は死んだ、スイーツちょっと見つけた、ダメだ、あ、ちょっと、あれだけ、あれだ、あれだ、売り売り、私は死んだ、売りは、売りはまだ、あ、売りまだ出ない、まだ、まだ、いいよ、いいよ、うん、さあさあさあ、今マイナスになってるから、なんか面白いことなんだ、うん、で、無理だな、こっち行くことはないな、レベル1,2,3,4,5 はあれダメだけど、ストアでこれ起こしとった方がいいか、どうなんこれ、ゴミ箱奪うかこっそり、こっそり起こしとったこっそり起こしとったらなんか面白いかいいんですか、こっそりいないうちにこっそり起こしとこう、こっそり起こしとこう、リストはリストはしとこう、あったー、うん、あーったー、なんかないかな、え、それ反応しますか、静電しないか、これやることはあまり意味ないか、マソップさん、あ、マソップさんか、え、マソップさん、めちゃくちゃあるな、まあいいわ、特に今はそういうことはない、ゆっくりやか、そう、うん、これなんか、うん、こっそり気づかれずに交換されなかったら面白いな、うん、でも倍率高かかってるから交換するか、さすがにね、さすがに気づかれなかったら面白いんだけど、みんなお酒好きだなと思って、あー、まあ、そうですね、お酒が多いからね、お酒美味しいです、美味しいですよ、生きてるって感じ、いや、でもね、あの女の人も飲んでるから、マジで救えなくなるので、ほうがいいと思う。はい、これで、よいしょ。いや、ひぶくなら、太もももしか持てないという、やばい状況になった。どっちに行ってもやばい。大丈夫だね。よかった。男子がいなくて本当によかった。ヒラさんは結構アイテムあります。男子もいないからいいや。どうしよう、下に行っても知ってました。いや、いろいろ入ってる。ただ、絶対聞いたことがあるやつ。うん。まだ70だから、途中で始まるのか。まだ上の方から。70だからまだマイナスだよね。だから途中から始まるね。あ、よかった。あ、よかった、センキュー。もういいや。ストピード、ストピードじゃねえよ。いや、さすがにいらないよね。生きとってほしかった。いや、誰だよ、キュロネックス壊したやつ。欲しいけども、でも、これをまだ使うわけには。マジかよ、おい、レベル6できない。マジかこれ使っとくべきだったこれがフィラさんのブックだ。嘘だろ。あ、でもマソップが1位になったぞ。やった。あー、これ使うべきだったか。嘘だろ。何ですか、あ、マジカルリーか。これがピポンじゃなくて他のクリーチャーだったらな、考えたんだよな。まだ言語で。カルトじゃなかった？え？マスカルトのやつって言ったんやけど、今。え、これ何？え、それなの？それで2文字で書くんですよね。あ、そう。そこで足止めをした。お、一周した。さすがフィラさんのブック。いや、クソみたいなブック、あのカードしかなかったよ、今。ちょっとね、マソップさんにね、え？なんか踏みそうだよな、これ。あ、でもいいか。9は出ないもんな。うん、むしろ、こっちか。
こっちだな。これはやばい。そういうことだね。ちょっとオールドビローで200取られる人もいるけど、まあいいや。僕は食べる、食べる。はい。何回も食べるんですか？全然食べます。マジで？僕のビビっていいですか？あ、いっちゃダメです。あ、ちょ、連打って。ああ、妖怪連打してしまうっていう。俺からと一つもりだったんだけど、これ何本でやってるだろうね。500くらいやってんじゃねえの。あ、僕も考えたことない。今日若いわからね。いや、すごい分かったけど、間に合わなかったね。おー、500。おー、いいとこだ。マジで？じゃちょっと一回。あ、そして、あれだ。ぶわーん、ぶっ殺すか？ショス、ショス？あ、いた。アイテム豊富すぎだろ。こういうのになるのか。まあここはもうなんで最初にこれ使ってこなかったんっていうね。いや。よし、まだいける、まだいける、まだ高いです。私も一応買ってはあるよ。ああ、あれ。買ってはあるよ。最初これクリーマス側かなと思ったら反射光になったので買いました。あ、そうだ。あれ2種類ある？あれ1種類なんですけど、ちゃんとこれ以外で。しますよね、これ。ちゃんとここにティアマトでぶっ殺すよ。ティアマトはトゥポンでぶっ殺す。そうです。シマブぶっ殺す。あの下のあたりに埋まってるんですよ。でも、地変するから。ラーメン屋さんは下の方に埋まってるんですよ、ダメだよ。ほら、ここ。でも、スペクターあったら守れるんじゃない？けど、いけるけど。顔見えないですよ、残念ながら。トップ止めようよ。止めたいけど。トップ止めようよ。ああ、なるほど。止めたいけど、ちょっと。ここなんですよ、確かに。顔が止まん、あ、別に止めるほどのものじゃないですだから、もう一つも。知らない雑魚なんで、ほっときましょう。ああ、もう尽きたからな。アイテムがほんと尽きた。クセロンさん、もっとアイテム持ってくれよ。アイテムないじゃん、アイテムない。ノーアイテムで、アイテムノーアイテムなんでもうさ全部尽きたの。もうだって最後に勝負、あの時勝負かけてたんだもん。ノーアイテムで取られるのはきついな。いやアイテムがもうねないんだ、空っけつ。ヒラさんは、つらいな。ヒラさんちゃんは、マソップさんのそこか。ほんと、ここをいっぱいあげたかったんだけど、まあ、マソップさんに来たな、これは。まあ、十分。あー、参った。1位を取りましょう。あ、そう、1位か。しまった。それはごめんなさい。さっきまで1位だったから、マソップさんでいいやと思って。風を取る必要はあるのかな。あ、取ろうか。残り5ラウンドでした。ごめんなさい、今のは本当1位でした。まだいた。そう、まだまだいるぞ。まだまだ遊べる、ドン。どうしようかな。アーチャー狙える、ドン。アーチャーはダメですよ。スケールアーマーもあるし。スケールアーマー何の役にも立たなくない？スケールアーマー普通にぶっ殺せると思うけど。ちょっとアイテム持ちのアーチャーやめてくださいよ、アイテム持ち。アイテム持ちって一番体力出るのでアーメットだよね。俺間違いなく落ちると思うな。いやいや、まあでも、やらないんだ。レベル上げてドンか。レベル上げてドン。レベル上げドン。レベル上げて下行ったら勝ちだね。つってもヒレアさんなんかそんな少ないような気がするんだけど。あ、俺か、うん、いや今さらいらねえんだよ。およっしゃ、これでドラマを起こせ。メクドラマ、おお。1位、まあ、ここは1位かな。なんで
これでまだまだ終わらないぜ。ほぼノーアイテム。ほぼノーアイテム。まだまだ終わらないぜ。もしかして逆に攻める。殺されるぐらいなら攻めてやるぜ。やめてくれ。おじさんやめてくれ。誰だよノーアイテムで歩いてるやつ。これ感動もしないよ。だってこの癖のってやつがアイテム全然積まれるのがいいんだよ。この癖みてえなの車しやがってよ。アイテム全然積めないやつがいるよ。アイテム全然積めないやつがいる。みんな取られたんだもん。やれてるよ。おもろいなぁ。いやーもうこれさぁ。いやーちょっと勝負かけるの早かったから、いやでもあの時は勝負だと思ったんだよなぁ。ラッキーと同じですよ、まず。おぉ、ちょっと。ここで下に行かないといけないか。ダメだねぇ。ダメでした。なおダメ。どっか踏みそうなところだなぁ。ん？誰がどう来る？ここあげよう。うん。これカードですか？ありがとうございます。じゃあ、ゴマ、これでいい。お？ん？おやおや？ラボ6か。ディスク、そう。ディスクがくすぐせんだよな。そうなの。ディスクがね。フィラさんはあと半周はいるから、やっぱりキセロンさん、あ、違う違う、まあ、まあ、キセロンさんとの圧勝かな。圧勝か。ヘルパイロンがどんだけまた盛り返してるかっていう。お、あ、なんかあるか。うん？マーソップ。マーソップ。何かを起こせ。おー、起こせー！ ST が弱い！弱すぎー！ ST が弱いんじゃ。弱えー！ ST15 なんじゃ。いや、でも結構削ったぞ。ST40 いけばね。だから、削れてあった。じゃあ、ST50 か。ちょっと厳しいか。自分しか持ってないから。他の人も登録すれば、それが出るんだ。お、来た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 。あー、わかった。まあ、とりあえずは置いとこうか。お、あと14、あと16だから。持ってないと、ならんの。ダイスによってはいけそうな気がするな。え、血が出るかもしれない。エクスパーが重なったり書いてればいいやん。俺だけか。お、何？いやあの時の勝負は失敗だったな。まだもうちょっと1個土地落とされても大丈夫なくらいまで待つべきだったか。まあ少なくとも僕も行ったと思う。ちょっとねあれはね、やばい、あと14本でなくなってしまった。マジかよおい。なんだよこれ、なんだよそれ、おかしいだろ。マジが悪い子なんじゃねえか。バカじゃねえの本当。マジングダメだよ、マジに。マジに使おうよ。パイロクロスマジに。マジかこれ。パイロクロスマジに。本当にマジで落としたい。本当に今こそマジで落とすとき。本当に落とさせてください。落とさせてください。お待ちします。レベル4取られるときついな。アイテム、え、武器を持ってないっていう、そういうあれかい。それは置かない方がいいってか。ファイルクロスとはまあまああれでよかったと思うんですけどね。あのファイアシフトで、まあね、ファイアシフトでよかったよね。まあ無駄にヘイト買うっていうのは嫌っていうのはあるけど。ああ、ここでチョッキリダイスね。お、うん、何か起こすか。いやいや、あのチョッキリダイスは何も起こせない。うん、ないのか。うん、あの一歩前だったら、まあまあ、あの、混じりがなかったら、この、あ、レベル4があったんだけど。まあ、一応8000超えとくか。お！来たぞ！来たぞ！まだある、まだまだ、まだまだ、まだ、それだん！あそこで、あそこでレベル4置かなかったのを後悔させてやれ。お前の本気を見せてやれって。でも落とせない。落とせないでしょ。落とせないか。バーナーっても落とせないでしょ。
で、むしろ、うん、あギフト。おぉ、ギフト。なるほど。いや、でも、どうせ、だって、あ、ギフトで 50? いや、でも無理だ。だって、いや、なんか武器が来るかもしれない。だって、マジゴルリープ持ってるから。お、マジか。あ、武器来たよ。おぉ、あらやだ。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 ウォーロックディスク持ってますよ。ウォーロックディスク、いや、やれるよね。やれるよね。やれるよね。ウォーロックディスク持ってますよ。やれるよね。普通に。ウォーロックディスク持ってますよ。なんだよ、それ。はい。まあ、そりゃそうだよね。ですよねーっていう。うん。待って、なんか、いや、本当に、クソみたいな展開。頑張れ。あと10頑張れ。全然頑張れない。なお頑張れないもよ。あと10頑張れよ。なお頑張れないもよ。止めろ。バイミス来るの遅かったよなぁ、くそぉ。あ、違った、違うんだ。いや、疲れへん。あ、みんな食いてやったんだ。食べなかったよ。お最後まで遊べるドン。最後まで遊べるドン。あ、でも足らない。いや、大丈夫です。オーロードがあった。センキューオーロード、サンキューエールパイロン。あ、なんか分かった。最後まで遊んだけど最後まで遊んだけど、なお勝敗には関係ない。関係ない。達成引っかったまま。はい、お疲れでした。やっぱなんかティアモト強いっていうティアモト最強だった。せーかなー、これアイテム何枚やりました？10枚ですよ。10枚、うん、おかしいな、なんでそれでこんな切れてんの。青い人なんかすごい落ちてるました。青い人すごい。いや、待って、いや、そうか、あったのかな。10ですね、これ10。これでなんでなくなってるんだろう。序盤に引きすぎ。引きすぎ、でも俺捨ててないと思うんだけど、全部随分奪われてるね。そうだよね、取られまくってるね。おかしいな、クリーチャーがさ、そんなに。やっぱりルフが弱くない。ルフはまあ弱いですね。弱いけど他にまともなカードがいない。クーシーはやっぱり弱いと思うな、俺。こいつ置けてないと本当にダメなんですよ。ダメだね。今回、いや、水がいたらどうとでもなるけど、ね。水が一人でもいたらまあまあ楽なんですけど。そうだ、水がいないせいで辛すぎた。火が二人でした。はい。そう。まあ俺がこのブック渡してからなんだけど、辛いものがあったな。どうもありがとうございました。はい、あ、ちなみに僕のブックは有田さんの絵の一応戦えるな。いやもっとガンガンにこう攻めてやってくれると思ったら意外と平さん戦わないから。そう狂ったように戦ってほしいというブックだったんだけど。なんかね、途中で、ファイヤーのあれが出てくれなかった。いや、もう、何も考えたチンパン攻めをしていただくための服だったから。あれ、録画処理は大丈夫ですか？はい、終わりましょう。ありがとうございます。できてると思います。1、2、3、4つしかない。どうしよう。